寒い、風がすごい。サムライフィッシングの私です。いつも乗る船でよく釣りに行くんですけど、1月24日、昨日の大寒波のせいで強風といつも乗る隣の船が、はい、こんな感じです。で1隻だけみたいなんですけど、めっちゃかわいそうだな。転覆してたみたいです。で、このいつも乗る船なんですけど、横がもう破損してて、ロープが切れて、もうこの壁際に打ち付けられてたみたい。何事もなく良かったんですけど、こちらの船はちょっとかわいそうだなっていう感じです。はい、以上です。